香港に移住した時に自分の中で何かできることはないかなと始めたのがきっかけで、習い事として陶芸に出会いました。日本の陶芸をちょっと学びたいなと思って日本に来て、でも日本では作品等を見せたらこれだけできるなら自分でやればって言われて、自分でやるっていう方向性になって、最初は器を作ってたんですけれども、器の時は上手にできなかったんですけど、立体にしたら頭と手がつながる感じで、こう世界観が表に出たっていう感じですね。それは娘が生まれたことがきっかけですね。やっぱりその自分に正直な作品を作ろうと思ったのがきっかけで今の作品になりました。作品を作る時は何かを見て作るとか模写して作るとかは一切せずに、なんかその時自分が感じるエネルギーの形をこう作り上げていくっていう感じなので、花のように見えたり海の生物のように見えたりすると言われるんですけれども、それがその私はこうエネルギーをこう形にしていって積み上げていったものがその作品っていうイメージです。とにかく焼き物は扱いが大変なんですけれども、焼き物ぐらいいろんな要素がミックスされて面白い素材はないなって私は思っていて、本当に多種多様な形で制作して見せることができるので、すごくそこが魅力だと思いますね。やっぱり精神衛生上というか、なんか小さい頃から土を触ってこう土遊びの延長上みたいな、そんな感覚で仕事ができるって私は思っていて、陶芸の森っていう施設があって、そこでゲストで呼んでいただいたのがきっかけで制作したんですけど、その時にやっぱり信楽の町がやっぱり素晴らしかったので、ぜひともここで制作してみたいなと思ったんですが、なかなかここで工房を借りたり家を借りたりするのが難しい環境だったんですけれども、それを分かった上でそのオーナーがここのシェアスタジオを作ってくれたので、入り口としてとても入りやすくて、で入ったらやっぱり信楽っていう環境なので、すぐに道具が揃ってすぐに制作できるという、私も海外からここにたどり着いて、もう海外から戻ってきたらもうここだって思ってたらその日のうちに制作できたっていうぐらい環境が整っています。一人の空間を持てるから一人で集中はできるんですけれども、実際その陶芸って一人じゃできないことがあるんですよ。重たいものを持つとか、みんながいるっていうのはなんか情報交換できてたり、なんか話をしたりとか、いろんなトラブルがあったら一人で抱えないで済むっていうのがすごく助かりますね。ずっと海外に住んでいたので海外を拠点にすることが多かったんですが、やっぱり海外に住むと日本の素晴らしさが余計にしみじみ感じられるようになって、でいずれは日本でまた戻って制作をしたいと思っていて、でそれで今います。ここで落ち着いて制作してるっていうので、すごくゆっくりと楽しく、なんか自分の生活も楽しみながらできるから、なんか優しくなったのかなみたいな感じ。